皆さんこんにちは。アドベンチャーワールドを飛び出してこちら神戸動物王国へとやってまいりました。さあそれでは本日の企画です。本日はいろんな動物を見分けるのが得意なの誰だ選手権。さあそれではルール説明お願いします。はい、今回は動物たちの答えを見分けてもらいます。見分けた動物の名前が一致していれば1頭あたり1ポイントを加算します。最終的にポイントが一番多かった方には神戸動物王国で販売しているグッズをプレゼントします。いいですね、はい、頑張っていきたいと思います。さあそれではですね、北野さんに本日もご協力お願いしております。はい、動物王国の北野です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ初級、中級、上級と3パターンありますので、ぜひ皆さん頑張ってください。はい、頑張ります。それでは行きましょう。早速初級編に挑戦します。はい、よいしょ。はい、ということで初級編はこちらビッグビルハシビロコウ生態園というエリアにやってきました。はい、名前の通りこちらにハシビロコウという生き物がいますので、初級編はハシビロコウが2羽いますので、それを見分けてもらえればと思います。ということで早速担当スタッフを呼びたいと思います。お願いします。お願いします。はい、こんにちは。はい、こんにちは。お願いします。お願いします。お願いします。ということで、ここにハシビロコウが2羽いるということですが、はい、その2羽の説明と、はい、ちょっと見分け方などあれば。ここ神戸動物王国にいる2羽の見分け方は、まずオスのボンゴという個体はですね、くちばしが少し幅が大きいです。で、メスのマリンバはくちばしがボンゴに比べると少し細いですね。これは大ヒントですね。そうですね、くちばしの細さですね。そうですね、はい、あとは、頭の上に生えているカウという羽があるんですけど、それは少し時期によって長さ変わったりはするんですが、オスのボンゴは少し今はカウの長さが短いです。短いですか。なるほど。これは結構大ヒントで、メスのマリンバはボンゴに比べると少しカウが長めです。ぜひ見分けてみてください。これもやったらわかるかもしれない。そうですね、はい、はい、余裕です。余裕ということで全問正解です。頑張りましょう。はい、はい、頑張りましょう。よろしくお願いします。はい、探していきます。まず、はい、とりあえず1羽があっちにいて、そうだね、なんかもう探したいところですけども、いい位置にいるのでリフレクションが本当に綺麗。そういうことしてる場合じゃないんやけどな。識別する前にちょっと撮りたくなっちゃう。そうですね、そう、生き物見るってなると、そのやっぱりなかなかじっとしてないんで、とりあえず一旦収めてから見るっていうのが、そう、ペンギンとかでも識別で結構役に立つものではある。なるほど。カンムリバネ、カウが、メスの方が大きくてオスの方が短い、うん、なんかクジャクとかだとオスの方が派手っていうイメージがあるので、そこが逆なのか面白いですね。うん、全然ここからの幅が見えない。あれ、チバシ今ちょうどあの横向いてるですけど、そもそものあの足袋の口の幅、わからないので、こう一匹だけ見てもこの個体がちばし細いのか太いのかわからない。そうね、やっぱり見比べないとなかなか難しいね。気持ち、ちょっとちばしが太い気がしてます。うんうん、初級編なのに割と真面目にちょっとあれ爬虫類担当なんですけど、でも吉峰さんこれだいぶサービス問題かなって思ってたんやけど。あっちの方かな、やばいっすね。かっこいい。そうなんですよ、長い気持ちの別動向の前に普通にある感動、単純に楽しい、楽しい。ただのこう動物好きの集まりが羽って生え変わるもんだから、個体識別のポイントに入れていいのかって言われると、そうなるとくちばしの方が不変なんで、そっちだな。じゃあ皆さん
答えは決まりましたか？はい、大丈夫ですね。はい、はい、大丈夫です。ありがとうございます。いや、川口さんから大変悩みましたが、はい、こちら手前にいる方がマリンバ、はい、奥の方がボンゴでお願いします。はい、ありがとうございます。では続いて松永さんの、はい、手前にいるあちゃがメスのマリンバ、奥にいるのがオスのボンゴ。はい、ありがとうございます。川口さんと一緒です。川口さんと一緒ですね。さあ仲良く見てよ。じゃあ、あれ吉峰さん、お願いします。はい、私はここに近くにいるのがボンゴ、はい、おお向こうにいるのがマリンバと思ったんですけど、今の2人のお話聞いてすごい焦ってる。仲良く見てよ。すごい。はい、では、担当スタッフの方に正解発表していただきましょう。はい、よろしくお願いします。正解はですね、手前が手前がオスのボンゴです。あ、オスボンゴ。やったー。奥がマリンバ。やったー。吉峰さん、おめでとうございます。我々先輩なんで2点ぐらいはね、まあまあまあ、間違えちゃいました。ちょっとあの鳥類担当としてのちょっと機嫌が保たれたので本当ですね。いや安心しました。あえてね、よかった。これはやばい、あえてです。あえてですよ。ちょっとあのポイントを、ね、ゲットできなかった2人はちょっとここから苦しい戦いになるかもしれない。かなり苦しいですね。いきなり2点を失っているという形なので、はい、ここ神戸動物王国にいる2羽の見分け方は、まずオスのボンゴという個体はですね、くちばしが少し幅が大きいです。で、メスのマリンバはくちばしがボンゴに比べると少し細いですね、が一番分かりやすい見分け方かなと思います。あとは頭の上に生えているカウという羽があるんですけど、それは少し時期によって長さ変わったりはするんですが、オスのボンゴは少し今はカウの長さが短いです。で、メスのマリンバはボンゴに比べると少しカウが長めです。ぜひ見分けてみてください。分からなかったらぜひスタッフに聞いていただけたらと思います。ちなみになんですけど、ボンゴとマリンバどっちの方が活発に動いたりするとかいうのがあったりしますか？ありますね。活動量で言えばボンゴ、オスのボンゴの方が多いですね。で、特に、まあ、今はもう12月中頃なので繁殖期もだいぶ終わりかけではあるんですけど、繁殖期に入るとかなりオスの行動量が増えたりとかして、例えばこのビッグビルというエリアの上空を旋回して飛翔したりとか、あとは巣を作るための営巣行動ですね、巣材を運んだりする行動っていうのが比較的よく見られます。本当によく動く時間帯だったりとかはありますか？そうですね、なんか天気によってもちょっとさえ多少差はあって、晴れの日の方が比較的動きが多かったり、で曇りのちょっとこう気温が低くなったりとかする時とかだとちょっと動きが少なくなったりするので、その日によって結構動きの量は変わってきたりするので、そのあたりのこう差も面白いかなと思います。はい、それでは中級編に挑戦していきましょう。はい、今ですね、ちょうど真上にいて毛繕い中なので顔が隠れているということで。なんかこっち向いてくれるから分かりました。タイミングも大事ということで。ヒゲの感じとかね、なんか分かるかな。ヒゲの感じ、正解発表お願いいたします。お願いします。正解は